兵庫県は神戸市にやってまいりました。よさこいチームかざみどりと申します。我々の活動拠点であるここ神戸で我々の演舞を披露できるというのを大変嬉しく思っております。この神戸が皆様にとっても大切な場所になるように、神戸のファンになってもらえるように、我々今から全力で演舞させていただきますので、手拍子心拍子のほどよろしくお願いします。よろしくお願いします。なれレッツビー神戸。手拍子お願いします。楽しんでってください。聖剣きらめく水平線、ここは神戸山町。お芋は買いもよっといで、どうぞ一緒にスイッチオン。届けるのさビッグベッピー。静かな水面を染める夕暮れ、溺れ酔いしれ。さあ神戸の街へ。ちょいとの時はお嬢さんやけどするぜ。レッツゴー。ジャジーな音色に体を揺らせば、シャイなあの子も胸躍る。夜が深まる神戸の街をネオンが照らし、さあ宴が始まる。さあ皆さんがお手拍子、クールな神戸でソウルを揺らせ。OK、Let's dance this beat Kobe beat. Here we go.皆様どうぞ神戸のファンになってくださいね。ありがとうございました。なれ片目で受け集。よさこい